可憐な少女の過酷な運命 AMX004 キュベレイハマーン登場記。 AMX004 キュベレイは1985年に放送されたテレビアニメ「機動戦士ゼータガンダム」や続編の「機動戦士ガンダムダブルゼータ」でも登場した機体です。ジオン残党軍からなる軍事勢力アクシズの指導者であるハマーン・カーンが登場し、ガンダムたちと激闘を繰り広げた機体です。今回はそんなキュベレイの中でもハマーン登場機について解説させていただきます。キュベレイハマーン・カーン出る。宇宙世紀0079に起きた地球連邦軍とジオン公国軍の戦いである一年戦争の末に敗走した一部のジオン残党軍はザビ家最後の血統であるミネバラオザビを連れてアクシズへ脱出しました。アクシズとは地球圏から遥か遠く火星と木星の間の小惑星帯を意味するアステロイドベルトに存在する小惑星の名称であり、宇宙基地として運用されるほか、モビルスーツのジェネレータを稼働させるための燃料であるヘリウム3を採取するための木星と地球の間を航行するヘリウム輸送船団の中継点としても機能していました。そんな小惑星アクシズは一年戦争終結後に数多くの残存艦隊を抱えることになったため、ジオン残党勢力の中でも最大規模の戦力を有する軍事拠点となり、その結果アクシズとは小惑星の名称であると同時に小惑星アクシズを潜伏先とするジオン公国残党勢力のことをアクシズと呼ぶようになり、後のネオジオンとなっていきます。キュベレイはジオン再興を図るべく戦力の増強を行うアクシズで開発された機体であり、アクシズへ身を寄せた元フラナガン機関関係者が主導で開発されました。フラナガン機関はキシリアザビによって創設されたニュータイプ研究機関で、一年戦争末期にはサイコミュシステムを開発し、ニュータイプ専用モビルアーマーであるブラウブロやエルメスの開発を行いました。キュベレイはエルメスの発展機として開発されているため、開発時にはエルメス2のコードネームが付けられています。一年戦争当時はまだサイコミュシステムの小型化が難しかったため、エルメスはサイコミュを搭載するため大型モビルアーマーとして開発されていましたが、アクシズはサイコミュを小型化してモビルスーツに搭載するため複数の試作機を開発します。まずシュネーバイスです。これは機動戦士ガンダムシャーズビレイティッドアフェア若き彗星の肖像に登場する機体であり、アクシズが開発したニュータイプ専用の試作型モビルスーツです。エルメスに搭載されたビットをモビルスーツで運用するべくリックドムをベースとして改修された機体です。まだこの段階ではサイコミュシステムが小型化しきれていないので、大型のコントロールユニットを背負う形となっており、母艦から射出されるビットキャリアーに搭載された8機のビットを使用します。劇中では宇宙世紀0081当時14歳のハマーン・カーンがテストパイロットとして登場しています。その2年後、宇宙世紀0083シュネーバイスの後継機としてプッシェ・シュバルツが開発されます。この機体でついにサイコミュシステムの小型化に成功したため、ビットキャリアを使用する必要がなくなり、12機のビットがモビルスーツへ内装されました。この頃アクシズではハマーンの父にしてアクシズの最高責任者マハラジャカーンが唱える武力闘争以外の手段でスペースノイドの自治権確立の道を模索するという思想を持った穏健派に対して、エンツォベルニーニ大佐が唱える戦争を継続することで独立を得ることが可能であるという思想を持った急進派の内乱が起きていました。プッシェ・シュバルツはこの内乱時に急進派が開発した機体であり、強化人間などが登場しますが、最終的にハマーンがカル・シュネーバイスによって撃破されました。アクシズの内乱は制圧されましたが、宇宙世紀0083、8月9日、マハラジャカーンが病死します。その後、シャーアズナブルの推挙もあって、ハマーンはミネバラオザビの摂政となり、アクシズを率いることを宣言しました。同時に、シャアは反連邦政府結成のため、アクシズを離れることを決意します。地球圏へ旅立つ準備をする最中、シャアはプッシェ・シュバルツのサイコミュ兵器開発に従事していた技術士官スミレ本郷から新素材ガンダリウムガンマの組成図ニュータイプ専用新型モビルスーツの構想案を受け取ります。こうしてガンダリウムガンマは後のエウーノやアナハイムエレクトロニクス社へもたらされ、ビッグディアスやゼータ計画の機体に採用されることになっていきます。一方でニュータイプ専用新型モビルスーツの構想案はハマーンのような高いニュータイプ能力があって初めて使いこなせるというものであり、シャアは
何もしてやれなかったハマーンのために残したいと考えました。こうしてキューベレイが開発されていくことになるのです。シャアからそのような申し出を受けるとは嬉しい。ハマーン一家のもと、アクシスはネオジオンと名を改めます。そしてキューベレイが実質的なハマーン専用機としてネオジオン軍を象徴するフラッグシップ機となりました。キューベレイは性能に比して構造が単純化されており、保守や整備が容易という特徴を持ちます。また機動戦士ゼータガンダムで描かれたグリプス戦役から、機動戦士ガンダムダブルゼータで描かれた第一次ネオジオン構想の終結まで、数々の新機体が開発されていますが、それでもハマーンがこの機体に乗り続けたのは、ニュータイプ専用機としての性能が突出していたことが理由とされています。キューベレイは外観的な特徴として、両肩部に計4枚のフレキシブルバインダーを持ちます。各々に3機のスラスターを内蔵しており、起動のほとんどはこれら合計12機のスラスターによって行われます。またガンダム界のモビルスーツは宇宙空間において腕部や脚部を高速で動かすことで機体全体の姿勢制御を行うアンバックシステムを搭載していますが、通常のモビルスーツが四肢を動かして姿勢制御を行うのに対し、キューベレイが四肢に加えて4枚のフレキシブルバインダーで姿勢制御を行うことが可能となっています。高速巡航機がバインダー内部に両腕を収納し、推力ベクトルを一方向に集中させることで高速移動形態となります。さらに装甲の表面には対ビームコーティングが施されているため、シールドとしての機能を持っており、機体を覆って防護姿勢を取ることも可能です。頭部はメインセンサーのほか、サイコウェーブの送受信端末が内装されており、さらにスタビライザーとしても機能する独特な形状となっています。胸部コックピットにはサイコミュシステムが組み込まれています。マスターグレードキューベレイの説明書によると、サイコウェーブピックアップという装置が組み込まれており、機動戦士ゼータガンダムリファインによるとバイオシグナルエンハンサーと呼ばれる装置が組み込まれています。機動戦士ゼータガンダムの劇中では、ゼータガンダムがバイオセンサーによってカミーユの官能波を増幅し、ビームを弾くオーラをまとう描写がありましたが、同じようにキューベレイも機動戦士ガンダムダブルゼータの作中でダブルゼータガンダムのハイメガキャノンを弾く描写があり、バイオセンサー同じようなサイコミ増幅装置と考えられます。もしかするとハマーンの一芝居では巨大ビームサーベルを形成することも可能なのかもしれません。またキューベレイが上半身と下半身でエネルギー系統が分かれており、個々にジェネレーターとプロペラントを持っているため、双方でフェイルセーフを補うことが可能な画期的な構造となっています。我々の力をその目に焼き付けるがよい。武装としてはまずキューベレイの代名詞ともいえるファンネルを装備しています。ロートを意味するファンネルから名付けられたこの兵装は、エルメスのビットを小型化した遠隔攻撃端末であり、ミアスカート裏に10機装備されています。エルメスのビットはジェネレータを内蔵しているため、大型な代わりに長時間の稼働が可能ですが、ファンネルは小型化してエネルギーキャップ方式を採用したため、定期的に収容してエネルギーの再充填が必要です。なおキューベレイの指は独特な形状をしていますが、この各指の先端にはサイコウェーブ端末が装備されています。これによって思考のみでファンネルをコントロールするのではなく、渾身を防ぎ思考性を持たせることを可能にしました。行けファンネル。その他の武装は非常にシンプルなものとなっており、両腕部にビームガン兼ビームサーベルを持ちます。袖口に内蔵されており、ジェネレーター直結のビーム砲となっています。砲身を取り外してマニピュレーターのコネクタに接続することで接近専用のビームサーベルとなります。また作中では数えるほどしか使用されていない兵装ですが、剣部バインダー内に大型ビームサーベルを装備しています。キューベレイは機動戦士ゼータガンダムの劇中ではグリプス戦役終盤に登場し、ゼータガンダムや百式、そしてジオなどと戦いを繰り広げ、その高い性能を見せつけました。シャア、私と来い。続編の機動戦士ガンダムダブルゼータではジオン再興を掲げエウーゴとの戦いを繰り広げますが、グレミートとの反乱が起き、アクシズという拠点を失い、戦争の勝敗は決しました。しかしハマーンはジュドーと決着をつけるべく最後の戦いを繰り広げます。ダブルゼータのハイメガキャノンの直撃をサイコフィールドで耐えるも、
樹洞のニュータイプ能力で強化されたハイメガキャノンに競り負け、コロニー壁面に叩き伏せられます。ビームサーベル二刀流でダブルゼータの左腕左足を切断しますが、キューベレイも両腕と下半身もダブルゼータのサーベルで切断されてしまいます。そしてハマーンは自らの敗北を認め、アクシズ発祥の地であるモウサの壁に激突して自ら命を絶つのでした。一騎打ちと言ったろ。余談ですが、機動戦士ガンダムシャーズ・ディレイティッド・アフェア若き彗星の肖像ではハマーンの幼き日の姿が描かれており、ハマーン役の声優榊原芳子氏も映画版機動戦士ゼータガンダムのキャラクター作りに役立ったと評価している作品となっています。ハマーンは10歳の頃ニュータイプの素養を見出され、ジオンのニュータイプ機関で育成されました。しかし自分の体を他人に調べられることが苦痛となっていき、一年戦争が終結してアクシズを訪れた頃はニュータイプ研究が原因で心を閉ざすようになっていました。14歳のある日、シャーズナブルと出会い、憧れと恋心を抱くようになり、再びニュータイプ研究に協力するようになります。しかし可憐なる少女ハマーン・カーンは若干16歳にして父マハラジャ・カーンを失い、姉のように慕っていたナタリーの裏切りやシャアとの決別といった幾多の悲しみを乗り越えて、ミネバの摂政として、そしてアクシズの指導者として強く生きることを余儀なくされるのです。なお、機動戦士ゼータガンダムの作中でシャアとハマーンは恋人関係にあったと思われる描写がありますが、本作ではその真実が描かれています。土足で人の中に入るな。今回はこれで以上となります。チャンネル登録されるかはお任せいたしますので、もしよければもう一本動画を見ていただければとても嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。